毎度お世話になっております。夏色ハイスクール実況プレイ続きをやってきます。よろしくお願いします。はいはい、前回は実力テストに備えてヒカルちゃんと図書室で健全な勉強会を開きました。部活で汗を流したり二人っきりで勉強したり、今のところ普通の甘酸っぱい青春ストーリーが展開されてるよね。もうこういうのでいいんだよ。島に封印された邪神が復活しかけたり、島の再開発をめぐって保守派と改革派の抗争が勃発したり、普通のギャルゲーで取り扱わないようなゲテモノ展開も嫌いじゃないんだけど、いい加減食傷気味だからね、胃もたれしちゃってるよ俺ただ忘れた頃にとんでも展開をぶっ込んでくるのがいつもの D3 パブリッシャーのやり口だから、ヒカルちゃんとの仲を応援するメグーが横連邦に入って、それに切れたタマちゃんにアナッチが刺殺される悲しみの向こう展開になるかもしれない、かもしれない運転で行こう。事故に備えてれば傷は浅くて済むからね。はいはい、じゃあ続きやってきますか。メールは来てないね。ホルスタインパイセンから来てるけど、これは一回見たやつだからいっか。じゃあ次の日行きます。メグーと部長だけだね。帰ったお、次の日行くお。またあんたたちか、またあんたたちか。やることないからヒカルちゃんに絵付けしよっか。好感度大神パイセンの方がまだ高いもんね。幸いアイテムはいっぱい持ってるから。ほらヒカルちゃん、ターンとお食べ。どうもありがとう。飲み食いしね。ペロリンチョコもあげよう。どうもありがとう。ペロリンって食べて、僕のチョコレートを。どうもありがとう。どうもありがとう。同じものばっかり飲ませてると栄養が偏っちゃうから、3つのドリンクを交互にあげつつ合間にチョコレートを食わせる。どうもありがとう。完璧だ。どうもありがとう。すごくめんどくさいこれどうよ、ステータス変わった？変わってねえじゃねえかよ。これヒカルちゃんに餌付けするより大神パイセンに嫌がらせした方が早いんじゃないかなって思った。セクハラした方が早いんじゃないかな。パンツの写真 2,3 枚撮れば好感度ダダ下がりだから、そうしよっか疲れたわ、5分しかやってないけど。何をしているんだ。いいよ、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 松本いいよ。何をしているんだ。オッケー。部長の好感度も一緒に下がったけど、これでどうだ。おー、よかった。やった甲斐があった。好感度も下がったし、俺のスケベ心も満足できたし、ウィンウィンだね。よし帰ろう。なんかろくな写真撮ってないな俺、今更だけどひどいな、こんなんじゃプロカメラマンになれないよ。なるつもりないけど。お、やっと来た。テスト結果発表。特に実力テストってイベントないんだよね。問題が出されたりとかそういったことないんだよね。なんか問題とかね、出してくれたら、俺がいかにクレバーかっていうのを視聴者さんたちに見せつけるいい機会になるんだけどね。皆さん知ってました？電話の声って、機械的に変換された声なんですよ。あと、タラバガニはカニじゃなくて、ヤドカリの仲間なんです。どうですか？クレバーでしょ？ヒカルちゃん聞いてた？俺の雑学。あれ、ヒカルちゃんまだ帰ってなかったんだ。あ、やべ。寝っ転がって話しかけるの忘れてた。ああ、
君もまだいたんだね。ちょっとテストの答案を見返してたんだ。ああ、そういうの高校生っぽくていいね。実に普通な展開だよ。そのままの君でいてください。お、そうなんだ。テストの結果は悪くなさそうだね。まあね。君はどうだった？俺の結果は、お、選択肢か。まあまあかな。いつも通りってとこかな。そっとしておくのが優しささ。これはどうなんだろうね。アナッチの頭の良さって俺知らないからさ。バカそうには見えるけど、普段の言動から見てると。ヒカルちゃんとテスト勉強したから、これはちょっとない方がいいよね。バカな男は嫌われるだろうしね。まあまあかな、かな。よくできたよとかっていう選択肢はないんだね。まあまあってどれくらいだったの？それじゃあいいのか悪いのかわからないよ。まあまあ、まあまあだよ。かもなく不可もなく、当たり障りのない平穏な人生かな。アナッチには一番縁遠い人生だけどね、それ。そっか、それ以上は聞かないことにしておくね。アナッチの最後は無所だ、無所の中だよ。平穏無事に家族に見取られながら床の間で死ぬことはないだろうね、アナッチは。母ありがとう。まずは軽犯罪で捕まるでしょ、で性犯罪で捕まるでしょ。ろくな人生じゃないな。ところでヒカルちゃんは何位くらいだったの？僕は学年でちょうど40位。お、普通だね。あ、学年でか。学年だと結構上の方だよね。上の中くらい、橋の下くらい。え、そうなんだ、すごいな。いつもだいたいこれくらいの順位なんだ。そうだったのか。これは負けてられないな。もう終わったでしょ、テスト勉強。テスト、あ、いけない、もうこんな時間。ごめん、僕そろそろ行かないと練習に遅れちゃうよ。運動もできて勉強もそこそこできるって、パーフェクトキャラだな、ヒカルちゃん。しかも褐色僕っ子、スパッツ少女。どんだけ属性ぶっこんでんだよこの子。そっか、じゃあまたね。うん。笑顔が可愛い。しかも CV なんじょるの。言うことねえな、もう。久しぶりの土曜日なのに何の予定も入ってないっていうね。一人ぼっちは寂しいな。お、メールが来た。これデートのお誘いじゃない？ひかるちゃんからの。お、やっぱりそうや。本番は明日なんだけど予定空いてる？もし空いてるなら一緒に母岳登ろうよ。ハイキング。いや、空いてるよ。やることなさすぎてゲーム実況しようかなって思ってたもん。午後駅前で待ってます、ヒカル。返信は？返信はしなくていいのか。オッケーオッケー。今日はヒカルちゃんと山登りか、楽しみだな。あ、お、こんにちは。来た。今日はいいハイキング日和だね。ヒカルちゃんの私服すごいチキ。昨夜の天気予報じゃ曇りだったからちょっと心配してたんだ。大丈夫、俺晴れ男だから任せて。そうなんだ。じゃあこれから外のイベントではなるだけ一緒にいてほしいな。それってつまり末永く一緒にいてくださいっていうプロポーズの比喩かい？まあ俺でよければ。ヒカルちゃん大胆だね。本当に？よかった、これで天気の心配から解放されるよ。はははは、はつい晴れ男なんて言ってしまった。どうするんだ俺。俺が結婚してやんようって言うしかないでしょう。今日は僕お弁当作ってきたんだ。よかったら後で一緒に食べようよ。お、ひかるちゃんお弁当作れるんだ。運動もできて勉強もできて家事もできるとか、パーフェクトウーマンだな。ひかるちゃんの手作り弁当食べる食べる、うわーい、楽しみだ。そんなに期待されるとちょっと困っちゃうな。本当簡単なお弁当だから。いやいやいや、たとえ具もない海苔もないプレーンおにぎりだったとしても俺にとってはごちそうだよ。脇で握ってくれたら最高なんだけど。でもひかりちゃん料理もできたんだね。同じこといろんな人から言われるよ。これでも女の子だから
一通りのことはできるつもりだよ。いやいや、そんなに謙遜しなくても。ごめん、そういう意味じゃなかったんだけど。僕こういうの慣れてるから気にしないでよ。みんなにそうやって言われ慣れてんのか。どうかと思うけどね、それもね。ダメだダメだ、違うんだヒカルちゃん。俺はヒカルちゃんが料理もできることが意外だなんて言ってるんじゃなくて、陸上やスポーツ全般だけじゃなくて料理までできちゃうヒカルちゃんがすごいって言いたいだけなんだよ。うん、そんなに力説されると恥ずかしいけどありがとう。ヒカルちゃんに可愛い、好きだ、付き合ってってずっと言い続けて照れさせたいね。それを写真に収めたい。いや、俺の方こそ熱くなっちゃってごめん。あは、そろそろ行こっか。賛成。このポーズがね、おじさんの心をぐっと掴んじゃうんだよね。心臓麻痺起こしそうだ。あ、山登るのか。これ何、あの黄色いとこまで行けばいいんだっけ。先行っちゃうよ、デビルバットゴースト。こっちだよ。ちょっと離れちゃうとダメなのか。ちゃんとついてきてよ。なんか話そうぜ。写真撮るか。あ、ダメ。ヒカルちゃんさ、このワンピース、そういうの良くないよ。ワンピースだからさ、うまく中が取れないんだよね。あら、解除されちゃった。そろそろ休憩にする？ヒカルちゃんはなんだっけ、ホットパンツとか履かないかい？ちょうどここにホットパンツがあるんだけど。うん、そうだね。大丈夫？疲れてない？俺そんなやわにできてないよ、ヒカルちゃん。カッチカチやぞ。ちょっと走っただけでバテバテになって幻覚まで見てたの誰だったっけ？あはは、そんなやつがいたんだね。どんだけ情けないんだよ。何度も言うようだけど、あの時は自転車乗ってたからね。君のことだよ。俺のことかい。すみません、あの時は大変ご迷惑をおかけしました。でも夏休みの自転車で君もだいぶ体力がついたんじゃないかな。そうかな。だといいんだけど。思い込みも大事だよ。気持ちのパワーが体のパワーでもあるんだから。無限のパワーを見せてやる。気持ちのパワーか。それなら俺もそれなりに自信あるよ。そうなんだ。そのパワーで頑張って登るよ。力こそパワー。おう。実際アナッチってどれぐらい体力あんのかな。普通の移動中ってスライディングで移動してるんだけど、あれができるってことは相当な体力と運動神経があるはずなんだけどね。着いた。ほら、ここが母岳の山頂だよ。うん、5回目の景色だよ、この光景も。はあ、どうしたアナッチ。あれ、どうしたの。はあ、はあはあすんな。彼岸島か、お前は。おーい、大丈夫？もしかして放心状態？おーい、はう、ヒカルちゃん、俺は一体。大丈夫？なんかぼーっとしてたよ。そう？あれおかしいな。もしかしてまた幻覚見ちゃった？バテバテの幻覚症候群？そんな人を決めちゃってる人みたいに言うのやめてよ。ノーマルだよ、僕は。そんな症候群ないでしょう。あったら治療してほしいくらいだよ。じゃなくて景色見てただけだから。景色見ながらハーハー言ってたの？風景にまで興奮するとかどんだけ変態なんだよ。バレバレだよ。でもそんなに疲れてるならゆっくり休んでいいよ。ここ見晴らしもいいし、僕も好きな場所なんだ。じゃあぜひともおっぱい枕で休ませてください。一度でいいから、死ぬ前に一度やってみたかったんだよ。ひかるちゃん、ここにはよく来るの？ううん、最近は全然来てなかったから、すっごく久しぶり。小学生の頃はおじいに連れられてよく来てたんだ。ひかるちゃんってご両親はいないのかな。そうなんだ。あの頃と今とで何か違いはある？違いっていうほどじゃないけど、今日はいろんなものが輝いて見えるよ。
あと今日の方がドキドキワクワクしてるかな。ザ・無邪気、無邪気なヒカルちゃんいいよ。そうなんだ、ヒカルちゃん相変わらず表現がまんまで聞いてるこっちがドキドキしちゃうよ。あ、でも電車の色が変わってるね。前はシルバーだったんだよ。海を渡ってくる銀色の電車がキラキラしてたな。俺も小学生のヒカルちゃんとここで銀色の電車を眺めたかったな。アナッチが小学生とか言うとさ、なんか犯罪めいたような感じがするよね。気のせいかな。君って小学生が好きだったの？ですよね。ヒカルさんもそう思いますよね。アナッチちょっと自重した方がいいぞ。小学生とか言うな。違う、全然違うから。そういう意味じゃなくて、ヒカルちゃんとおじいさんが羨ましいなって話。なんだ、そういう意味か。もうびっくりさせないでよ。普段から小学生は最高だぜとか言ってるからだよ。ごめん、びっくりしたのは主にこっちだけどね。ねえ、お腹空いてる？もうペコペコですよ。あ、そうだった、ヒカルちゃんのお弁当食べる食べる、死んでも食べる。死んだら食べられないよ。いや、それくらい食べたい、楽しみだっていう気持ちの表れだよ。それは嬉しいけど、あんまり期待されると出しにくくなっちゃうな。出しな、てめえの弁当。ヒカルちゃんでもそういうプレッシャーみたいなのって感じるものなんだ。走るときはそういうのあんまりないんだけど、他のときは結構あるかな。プレッシャーがあった方がいい記録が出せるってなんか聞いたことがあるけどね。そうなんだ。でも走るときはないってすごいよね。毎日走ってるからね。いちいち緊張なんかしてられないよ。だから変態に自転車で追いかけられても平常心を保ってたのか。でもさ、大きな大会とか大事な場面では普通緊張するものだよ。僕も緊張した方がいいのかな。そういう意味じゃなくてさ、それだけヒカルちゃんがすごいってこと俺も見習わなきゃ。アナチも堂々と盗撮してるだろ。あのさ、それで僕のお弁当をいつ食べてくれるのかな。うわー、つい話の方に夢中になってごめん。すぐ食べます、今食べます。それじゃあ広げちゃって大丈夫かな。もちろんだよ、どんと広げちゃってください。もう男の子だな。おっぴろげって、前王様もおっぴろげっていう歌があったよね、ドラゴンボールの歌で。なかったっけ。あはは、なんでもない、ただの言葉のあやだよ。うん、よくわからないけど支度するね。はーい。あ、手伝うことがあったら言ってよ。ありがとう。でも僕が全部やりたいんだ、ごめんね。ヒカルちゃん。なんだよ、心の中で大きな声を出すのやめろ。ごちそうさまでした。プハー、食った食った。お粗末さまでした。それで、あのさ、どうだったかな。あまりのうまさに服が全部脱げちゃったよ。今俺全裸だから。あ、お弁当の感想？それはもちろん、いい奥さんになれるよ。レトルトだったよね、俺の人生史上最高。アナチって今17歳だっけ。17歳で史上最高って言われてもね、あんまり嬉しくないよ。これは論外だよね。いい奥さんかな。俺のつがいになってください。うまかったに決まってるよ、ヒカルちゃん。いい奥さんになれるよ。え？奥さん？こんなお弁当毎日仕事に持ってったら出世街道まっしぐらだよ、旦那さん。いいなぁ、羨ましいなぁ。羨ましい。ちら。あ、そっか、そうだよね。え？なんでそんなしょんぼりした顔すんの？え、ミスったこれ選択肢。史上最高とかにしといた方がよかったのかな。胃袋をがっちりみたいな。胃袋？まあ、いっか。うん。どっちわかんねえよ。喜んでんのこれ。俺どうしたのヒカルちゃん、なんか気合い入れ直したみたいな雰囲気だったけど。そこだけ察するのってどうかと思うな。もっと前から分かってよ。あれ、ごめん、なんか俺気配り足りなかった？選択肢間違ってんのか合ってんのか分かんねえなこれ。あのさ、ちょっと聞くけど、僕の旦那さんになる人って
サラリーマンなんだ。え、いや、どうだろう。それはまあ、物の例えというか、なんというか。胃袋をがっちりって、どういう意味なの？それは女性が男性の気持ちを逃さないために、魅力的な食生活で縛り付ける手法の例えだよ。うーん、そうなんだ。僕そんな風に努力しないと相手の人に逃げられちゃうのかな。ちょっとヒカルちゃん、深く考えすぎだよ。普通に喜んでくれればいいのに、なんで今の選択肢これわかんねえ。相変わらずディースリパブリッシャーの選択肢はわかんねえよ。普通のギャル系だったらさ、さっきの選択肢を選んだらバッチリいい印象を与えたみたいだぞとか、ティンティロリンティロリロリロリンって効果音が鳴って好感度が上がるもんでしょうが、これどこ電話すればいい？マジでお客様カスタマーサポートセンターに電話してやろうかな。投書してやろうかな。10通くらい。オタクのゲームの選択肢はおかしいと思うんですけど。それはあれれ、なんか変な誤解があるような。仕方ないのかな。もともと君は肝心なところで鈍感だし違うよヒカルちゃん。君が深く物事を考えすぎなんだよ。鈍感ぐさっときた。今ぐさっときたよヒカルちゃん。僕だって。ああ、ははとにかく美味しかったよ。ありがとうヒカルちゃん。納得いかないんですけどヒカルちゃん。どういたしまして。君の笑顔が見たかっただけなのに。そろそろ戻ろっか。あ、そうだねヒカルちゃん、この後練習だもんね。もうおじさんテンションだだ下がりですよ。それは別にいいんだけど、暗くなると足元が危ないからさ。危険がやばい。そっかヒカルちゃんが怪我したら大変だ。さっさと降りよう。すぐに降りよう。そんなに急がなくても。いや、足元が危ないのはまずいよ。ヒカルちゃんも準備できた？あ、うん。じゃあ行こっか。なんか急に帰りたがってんな、あなっち。ねえ、もう少しゆっくり行った方がいいよ。でも暗くなったら困るし。それはそうだけど、下りは足腰への負担がすごく大きいから、急ぐとかえって怪我しやすいんだよ。これはあなっちが転んでヒカルちゃんがお姫様抱っこするっていう展開？そうなの？でも僕が怪我するのを心配してくれるのは嬉しいけど、島の様子や運動のことについては僕の言うことも信用してほしいな。ヒカルちゃんのことは信用してるよ。ただよく考えたらちょっと俺優先順位がおかしかったかな。分かってくれた？ごめん。それじゃあゆっくり降りようか。了解。ゆっくり下っていってね。僕、君のその柔軟性があって正直なところすごく好きだよさっきの選択肢もそういう風に解釈してくれればいいのに。なぜ深読みしたし。ありがとう。ふう、明るいうちに無事降りられたね。そうだね、いい感じのペースだったよ。ヒカルちゃん、これからどうする？ここで別れてすぐにランニングとか？ひどいな。せっかくのデートなのに君を置いて僕だけ先に練習なんていけるわけないよ。夏の時はそうされた気がしたんですが。あ、そうかな。ごめん、気を利かせたつもりだったんだけど。うん、それはわかってるよ。でも僕の気持ちも考えてほしいな。ヒカルちゃん、それ特大ブーメランだよ。なるべく考えるようにします、これからは。それじゃ駅まで送るよ。よろしくお願いします。ヒカルちゃんちとは真反対なのにね、わざわざ送ってくれるなんて。駅に着いたよ。わざわざ送ってもらってありがとう。トレーニングの方も頑張って。僕の方はもうちょっと時間あるけどね。あ、そうなんだ。じゃあどこかに寄ってみる？そうしたいけど、そこまでゆっくりはできないかな。ちょっとした立ち話程度ならね。そっか、ヒカルちゃん、今日はありがとう。うん、僕の方こそ、すっごく楽しかったよ。お弁当も美味しかったし。幻覚も見たし。それは見てないって。おいおい、ヒカルちゃん？あ、電車が来たみたいだよ。そっか、じゃあ俺行くね。ヒカルちゃんも練習に行っていいよ。うん、帰ったらゆっくりお風呂に入って、ストレッチも忘れないでね。
宿題して歯磨けよ。うん、わかった。それじゃあまたね、ひかるちゃん。またね。弁当のところの選択肢以外は完璧だったんだけどな。やられたな、 D3 パブリッシャーの変化球に。そこだけやり直すか。ちょっと納得いかないもんね、あれはね。ときメモだったらさ、この選択肢が最高でいい評価もらえなかったねで、これがまあまあだよね。なんでこれが好感度下がるのか全然わかんないんだけど。まあ D3 パブリッシャーのゲームだからとしか言えないよね。俺の俺の人生史上最高がいいのかな。これは絶対ないと思うんだよ。ここから深読みされて好感度が上がるなんてことはないと思うから、絶対これ。これじゃなかったら俺恰幅自殺するで、その様子を映像に撮って D3 パブリッシャーに送りつけるから。美味しかったよ、まさに俺史上最高、俺の人生史上最高の手作り弁当。そんな大げさに褒めなくても。わざとらしいセリフだと思うんだけど。でもありがとう、頑張って作ってきてよかったな。終わりかい。そろそろ戻ろっか。あっさりすぎるんだよねいい好感度取った時の話がさ、あっさりすぎやしないか。なんでもう一つのいい奥さんになるよっていうところをあそこまで話を広げた上に深読みされたのか全然わかんないんだけど。それは別にいいんだけど、暗くなると足元が危ないからさ。一行で済んじゃったよ。そんなに急がない。ここから変わることはないよね、きっと。幻覚も見たし。うん。帰った。まもなく電車が参ります。またね。白線の内側までお下がりください。変わりませんでした。何だったんだよ、あの選択肢。最高を選んだのに、話の風呂敷を広げずに終わっちゃったよ。いやー、改めてこのゲームのメーカーさんの分かりづらさを実感しましたよ。はい、じゃあ今回はこれで終了します。次回またよろしくお願いします。お疲れ様です。